スピードジーニアス。はじまーい。って全員揃うとすげえな。なんせ14人もいるからな。九四郎くんは僕にとって常にオンリーワンだけどね。ユリウス先輩は通常運転ですよね。元気なホモよね。それはきっぱり言ってはダメよパティ。はい、せめて毛包とか濁してですね。つまりモニターの前のうんこ野郎どもを暗殺すればいいんですね。何がつまりなんですの。いけませんよアイリスちゃん。日本以上買った方は見逃して差し上げませんと。日本以上買った方は。2回繰り返しましたね。大事なことだからね。さてお前たち、はしゃぐのもいいがほどほどにな。そうですね。さすがは先生だ、頼れるな。明智の頼みは断れないからな。神の願いは絶対だから。思いっきりはしゃいでますよね。まあ今日はめでたいからブレイコーで行こうじゃないか。それがいいと思うぜ。お前もいい加減突っ込み疲れてるだろうしな。そうだな。それでは古墳秘宝ノアをめぐり開始される選挙。波乱含みの選挙がどのような結末を迎えるのか、そして私たちがどのような物語を紡ぐのか。俺は果たして自らの野望を叶えることができるのか。全ては君たちの目で確かめてほしい。というわけでハイパーハイスピードジーニアス、よろしくお願いします。ハイパーハイスピードジーニアス6月24日発売だよ。